あ、イエーイ。ありがとう。あげるマジでええの？マジであげる。マジで。でめっちゃうまいもん買わしたろ。ハン様にもらいました。めっちゃ欲しかったよこれ。めっちゃ悩んで、3年ぐらい悩んで。だって1万円ぐらいするやん。悩みすぎ。そんなします。する。その時安かったんじゃない？今めっちゃ値段上がってんねん。これよくないこれ。あ、これアイアンハンガー？そう。これ一緒？全部。そう、一緒作ってんねん人が。フルセットで、俺がオプション2つぐらい追加して、で5000円ぐらい。安いやろ。じゃあ、お疲れさん。そうです。ハンサムに乾杯。先週金曜はあれやらなかった？金曜？あの二人と昼飲みは。ああ、してない。あれなんか仕事やったやろ。半吉やろ。そう。うん。なんか俺もあんまあれやったからな。選手をちょっとおとなしいしとった。やばいかな？そう。あ、細工。よし、任せとけ。もうこれしゃろう。肉屋の肉久しぶり買ったわ。遠いからな。いや、兄貴たちもこっちいるから。みんな男前やな。初めて見たわ。あんま似てないな。みんなそれぞれタイプ違うよな。あ、でもよく見たらめっちゃ似てます。あ、そうなんや。全員母親。よくが一番下か。下。みんなえらい男前やな。みんないい声言ってくれる。地元の友達もストーリー見て、あ、帰ってきてるんだ。ああ、葬式で帰ってきた。兄ちゃんたちイケメンじゃんっつって。もういつだったかな。この間アルペンプロデュースのキャンプ場にこの間あいつ。岐阜？まだプレオープンで。でもナップで予約できます。やってます。まあでもちょっと
ちょっと高め。うん。たぬきは独身か。独身。うん。30歳。あれ持ってそうやもんな。もう全額うん。給料。キャンプ道がああいうのにつぎ込む。ええな。よかったら遊びに来てください。めっちゃ入ってますね、そうだろ。お得用。298円。お得割。そう。コーヒー1個あげて、うん。それで PR してもらって、うん。いっぱい売れれば安いんですよ。そう。ちゃんとした会社やってるんだよね。よし。ホルモン。他からホルモン。食べて。インサート、インサート。いいそうだ。ちょっとご飯柔らかかった。いや、ちょうどいいです。ほんま。うん。辛い。うまい。うまい。全然辛くない。おお。赤辛味噌。全然辛くないし。あ、でも美味しい。ちょっと後からうん。ビビって。かすかに来るぐらいかな。いや全然うまい。よいしょ。ハンサム散歩。行ってきます。十分十分。カーマ張り。カーマ張りええな。っていうらしいです。カーマがなんだか知らんけど。初めて見たけど。ウサギ。よいしょ。閉めれんの。しびれないです。うん、ああ、このままやな。いけないですね。はいはい。よいしょ。閉めへんよな。あんまりどうするの？大してあげてない。溶けてない。全然溶けてない。当然やな。海のとこやもんな。ウイスキー飲むか？飲みます。マスで。マスで飲むか？あれどこやった？どこ行ったかな。袋の中。持っといて。氷。サンボ姉さんの、それ、取ってる。ボツ。ボツや。まあいいけど。それでか。みんなでワイワイしてる時にもらってきたんです。なんか。じゃあ。ガンバ大阪入っちゃった。それハマって今携帯で漫画読んでます。おもろいの？面白い。これ。この間大津田に行ったらね、大変だった。中学生ぐらいかな。男3人組がもう真ん中の川で、道具に金かけて。あかんね、今撮ってるからな。奥さんもよくついてくるな。撮ってるで言うてんだから。ほんまに。君は何を今見つめている。知ってるこれ？この歌知ってる？なんで知ってんの？聞いたことぐらいあります。そうなの？よく結構面白いよな。いやいや、ストライクゾーン広いからね。カッサカサでも乗れるようにするしな。そうやな。最初カサカサでいいんやな。最終的に乗れるようになったんやな。テクやな。
あかん言うてるから怒られる。うちのお前見ておく。ランタンっていいよな。よくなんだ使わへんかったな。なんかLED でいいかなってしっこいので前は使ってたよな。使ってました。これ撮ってよこれ。うん？うん、豆やろ？青はいいから。おじさんチーズ。チーズ。肉とチーズよね。チーズってええやん。クレイジーソルトガーリック。うん、いいんじゃない？いいんじゃない？大丈夫？ないか。大丈夫や。Thank you。上からじゃん、こう、上からそう。かっけー。はい。美味しそう。美味しい。いつもの巻き割りのシーン。スパイス。これな、ちょうどええねん。めっちゃな、かけつけなんしな。アーニャ風に言って。アーニャ風。おしげ巻き割りうまい。
撮ってるように見えるやろ。でもな、編集したらな、1時間が10分ぐらいなんでもんだって。前は1時間のやつでもそのまま20分ぐらいにしとったけど、やっぱりそうするとまあ伸びんのよね。なんやなんやってどうしたい。いや、俺が友達、俺がさっきのやつの立場でも、自分でしますよ。そういう発想がまずない。美味しそう。なんだ。ヤンニョムチキンにフライドポテトね。美味しそう。ちょっと刺激が欲しいですね。刺激や。どんな刺激や。あみたいな。違う。朝の刺激。まず好きやな。いや、わからんすよ、実際。やってようがやってないらどうでもいいけど。いいな、大人やからな。これな、適当につまんで、まだな、進化途中。汁がめっちゃ出てんねん。水と油ね。ホルモンって油出るやん。野菜が汁出すやん。俺が思ってたらそっちが。デススティンガーと見て間違いないでしょうね。初なら大丈夫か。だろう。よいしょ。はい、もう。すなわちアウターワンの宿題。それ以降、奴らの生み出した魔族、我ら人類うまいな。